顔丸い人が動画になる、そういうことか。ふーん。あ、ミネマちゃんありがとうございます。わかる、ありがとうございます。確かに赤ちゃんって顔みんな丸いですよね。確かに赤ちゃんってみんな顔丸いわ。なんなんな丸いとっていうぐらい丸い。あ、顔は丸い。あ、なるほどね。最近また可愛くなったよねって言われた。どうしよう、どうしよう。やっぱ大吉引いたけんかな。え、めっちゃ嬉しい。やっぱりさ、嬉しかも嬉しかも嬉しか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 ね。可愛いって言われるとこんなに嬉しい。え、ほんとセナタンさんですよね。マジで私知らなかった年齢14歳ぐらいと思ってたもん。14歳ぐらいかなってずっと思ってて、なんかの時に実年齢聞いて、え、そんなお姉さんだったんですかってなったびっくりしたね。え、そうなんですか。長い付き合い、長い付き合いでどういうこと。みずきさんこんばんは。 AKB の曲で何の曲が好きでしたか。何やったかな。一番好きな曲はね、一番好きな曲、8で言ったらヘナチョコサポート。ヘナチョコサポートはね好きですね。あとはなんか AKB の曲ってさ、めっちゃいい曲しかないの。どれ聴いてもいい曲なんですよ。だからなんか選びきらんけどな。どれも好きですけど、どれも一番けどな。8だとヘナチョコサポートとかな。47も好きやし、星空も好きです。それ最近毎回で、本当初めて言った気する。ヘナチョコサポート好きって言ったっけ、言ったかな、記憶なくしたわ。そう、曲いっぱいありすぎてね、全部は私もね。あ、これ最終枠だよね。最終枠にしても多分大丈夫そう。一周回っても大丈夫かなと思って。そう、大丈夫だよね。1時間20分ぐらいに始め、20分過ぎに始めたき大丈夫そう。今ね、リュウさんがお風呂に入って、あ、そう、リュウさんだけ残ってるんですよ。東京に戻っ残ってて、他の家族はみんな戻りました。寂しい、朝から帰っちゃった。ずれてる、ずれてないよ。あ、こういうことね、こっちがね。なるほどなるほど。なんかどうしたら正解なの。こうか。そう、よかった。リュウさんがいてくれるだけで気持ちがめちゃめちゃね、なんか寂しくないそう、本当にね、マックスじゃない、なんかまだよかった。一気にね3人ともいなくなっちゃうと、私も寂しくて寂しくて生きてられないね。上がってきそうな音はしてしてますけど、そうガチガチ言ってますけど、そう、大都会は疲れるって言って帰ってきましたね今日。大都会は疲れるらしいです。あ、メガネさんはじめまして、尾上瑞希です、よろしくお願いします。大都会は疲れるらしか。そりゃね、長崎の人が東京に来ると、あ、やば、アイロンつけっぱなしだ。もうこういうことよくあるんですよ。なあちゃんに本当にめっちゃ怒られるっちゃけどさ。いやー、ほんとね、てかリュウさんね、めっちゃ感動してたけど、あのビジョン見て、あの渋谷ちょっと合わないって言ってました息ができないよって言ってた。いやマジでね、ほんとに田舎すぎて、出身が渋谷、確かに私はちょっとまあ慣れてるけど、慣れてきたけどね、確かに私でもきつい時あるもんねって言って、そう話してました。膝も破れそう。なんで膝の破れっとさ。銀座のとかね、え、銀座行ったとかな、分からんけど、
でも都会の男になったらしい彼は。まあ私はね、とっくの昔にシティガールになってるんですけど、なってマウント取りまくりです。あ、渋谷やろ。あそこにスタバあるよね。あ、あそこにツタヤあるよね。あ、あそこに電気屋さんあるよね。まあ大きいとこしか知らないですけどそれしか知らないもん私。でもめっちゃそこだけマウント取るもん。あ、ハチ公前って知っとる、ハチ公前って知っとるっつってね、なあちゃんに教えなあちゃん田舎娘すぎそう、まあちゃんはね福岡とか行ってるから。でもなあちゃんはね多分めっちゃ田舎を愛してる、都会には行きたくないっていうタイプ。田舎の人で2パターンに分かれるんですよ。田舎の人は早く都会に出たいタイプか、田舎をめちゃめちゃ愛すタイプか。なあちゃんは田舎をめちゃめちゃ愛すタイプですね。この前ハチ公前行ったら写真撮ってくれるおじさん、え、勝手に撮ってくれるの？写真もらえるの？え、すごくない？私も撮ってもらいたいわ。なあちゃん派、私もなあちゃん派、なあちゃん派っていうか田舎大好きやけん。あ、でもまあ興味はあったけどね、都会に行きたいっていう。いや今はと田舎で暮らしたい。え、すごい、カメラマンってこと？めっちゃカメラマン？すごくない？え、そんなシステムあるんだ。え、どのおじさんかわからんけん、違うおじさんに声かけてしまうかもしれんやんね。そんなことはいいか。すごいですね渋谷は。スマホ私はそのまま、そう嫌だ嫌だ、逃走されたみたいな、取られるってこと？スマホ。え、これ危なくない？そん、大丈夫と？全然知らない人に。怖いな私。結果的に出なかった。え、私もなぜか結果的に出なかった。え、どういうこと、どういうこと、どういうこと？写真の話？そのぬいぐるみそろそろダニヤマさん、めっちゃ洗ってます。ちなみに3日前ぐらいに洗いました。おうちんとおかんが来るか、あの来た日に取り込んだっていうか、あの回収したから、めっちゃ綺麗だよこれ。おみずき舐めないで、おみずきそういうの潔癖だからぬいぐるみね、言っとくけどほとんど全部洗濯してます。あのシーツとかもめっちゃ洗濯してる。そうだよ、だからめっちゃいい匂いする。あの何、何剤の匂いがする。ミニオンはね、あ、ミニオンじゃない、ブラウンはあの LINE ライブからもらいました。 LINE ライブ やってたらなんか LINE ライブ頑張ってねーみたいなLINE ライブ頑張ってねーって言ってから、あのもらった。 LINE さんにくまかっちゃん、かわいいやろこれね。枕にもできるし、こともできるし、めっちゃ言うの。ダニって吸わないと死体残るらしいよ。そんなこと言い出したらちょっともうキリないわ。ソファーもだしソファーもヨギボーもそうじゃない。まあいいや、そこらへんは私が気にしなければいいんです私が気にしなければいいんですよ。え、枕にするとちょうどいいんですよね。そう、ちょうどいい厚さなの、ほら。そう、え、でもめちゃめちゃね綺麗やと思って触りよる。あの洗濯してるから、いつも結構洗濯してるよ全部。ぬいぐるみ系はナビさんね、どこに行ったっちゃろう、どこに行ったっちゃろうね、いなくなっちゃったよ。確かにそうやろおみずきのぬいぐるみ、おみずきのぬいぐるみあったら欲しいわ私も。お水着のぬいぐるみ、私は膝枕が好きです。膝枕か、膝枕って最近、あ、でも確かにたまにお家に、膝ってどこ、膝、お家に膝枕してもらうよ。めっちゃ仲いいけん親子仲いいやろ。膝枕して、あのヘ
ヘッドスパみたいな頭マッサージしてもらったりしてる、こうやってそう、あと肩とか、そう、おうちんがあのテレビ見てるとこに今だって寝て、そしたら肩揉んでくれる。そう、こんばんはゴンさん、こんばんはくまかっちゃん。え、ミニオンどこ行った？あ、ミニオンいたわ逆ではそう、たまに逆もある、たまに逆もあるよ、たまにけどでもさ、なんかさ、私がしてもさ、なんかさ、力がさ、なんかしょぼいけんさ、マッサージとか連れてってあげたいけどな、おうち、マッサージ屋さんに。そしたらさ大満足じゃない。あ、ゆうかさんこんばんは。そう、パワー不足、パワー不足さ、そうだけど、リュウさんとかにもうめっちゃ肩が凝っちゃうから、肩凝りすぎてる時はリュウさんに肩もんでって言って5分とか10分とかで結構ね、力がねすごくて、あのすぐなんか柔らかくなる、なんかねいい感じになるさ。おみちゃん泣いてましたよ、本当ですよ、泣いてたよ。おみずき、あ、サッタンさんバルーンありがとうございます。バルーンブラウンありがとうございます。なんか顔太った？太ってないか。そう、笑ったら太って見える。ここイカさんいつまで丸いでなら見た見た見た、私も面白すぎた、面白すぎていいね押しそうになった。イカさんは忙しいんだよ。そう、忙しいんだよね。そんなみんな暇やと思わんで、イルカさんのこと超忙しいんだから。おいー誰、右サイドバックゴリラ、へえ、ちょっと待ってね、ありがとうございます。インテリアクザさん、他で忙しい、ありがとうございます、ありがとうございます。え、ちょっと待って、いや、なんかチョコミントさんとインテリアクザさんがちょっとねむずいんだよね。どっちや、どっちなんだ。でもなんか、いや、インテリアクザさんだ、これはきっと。インテリアクザさんありがとうございます。おみずきにはわかる。あ、りんちゃんりんちゃんありがとうございます。りんちゃんや、ありがとうございます。え、ちょっと待って、あれはあれ、あの、え、ティアラは、待って、さっきまでやったのに、ティアラありがとう、りんちゃんありがとうございます。嬉しい嬉しい。あ、そうだよね、インテリアクザさんっぽいよね。ありがとうございます。じゃ、ティアラね、さっきまであったとよ、あったとよ、一気に一緒になくなってしまった。どこに行ったとよ、めっちゃ大事よ、大事よティアラは。あ、でもさっき待って、なんかどっかで見たな、やばい。なんかさ、インテリアクザさんだよ絶対。え、なんかさ、あのさ、なんかリュウさんが来てさ、部屋が散らかってるの、私のせい私のせいじゃない、リュウさんがね、あ、ここの一角片付けてって言ってたけど、なかなか片付けんでさ、もう散らかりに散らかってるの最近。見分けんやろ、なんとなくこの名前にしそうなのはチョコさん、この名前はインテリアクザさんみたいな、勘ですよ、勘で言ってるんですよ。だからたまに間違えるんでたまに間違えるけどね、もう私のせいじゃないもん、私間違えても私のせいにせんでもうたまに間違える時あるけど、すいませんって感じ。そう、質問して、あ、なるほどね、そろそろいい変えない、もう久保くんはあの画像さえ変えんければ大丈夫、名前やったらいつでも変えていいよ、名前変えた方が遊んでもいい。いやいや、そんなことないです、本当にたまに、本当にもう誰なんだよって言う時あるけんね、めっちゃ俺言いたいとにさ、もう誰なん誰なんってなって、なんかモヤモヤして配信終わることめっちゃあるけん、やめてやめて。だってさ、なんだ、誰だったっけ、全結構前かな、なんか結構前けど、最後に終わり際に
ふさーって言って、え、誰だったの今のみたいな、なるけんさ、もう名前変えんで本当に。しかもさ、そうなの、アーカイブ見れば大体わかるんだけど、そのアーカイブ 生放送でさ、生で言いたいやんか、お願いよ、名前変えんでお願いお願いお願いやけん。え、イルカさんのって、え、イルカさんティアラくれたの、嘘じゃん、え、本当だごめん下向いとったわ。イルカさんありがとうございます、ありがとうございます。イルカさんごめん、え、どこ向いとった私、え、全然気づかんかった、ごめんイルカさん、来てくれてありがとうございます。もう一生来ないかと思って寂しがってたわ、ありがとうございます。ゆうかさんごめんね、どこ向いてた私、え、どこ向いてた、え、全然見えなかったんだけど本当にどこ向いてた、ごめんごめん、またゆうかさんが悲しんで来なくなっちゃう。お水木やんとか来てよ、もう DM も全然ね、あ、でも最近はちょいちょいしてくれるけど寂しいよ。お水木、心が綺麗な人にしか見えないイルカティア、あーごめんごめん、私一瞬見えんかった、でもちゃんと見えました、ありがとうございます。お兄さんのところに来なくなって、え、そうなの、どこで浮気してるの、じゃあどこ、京香さんどこに行ってるんだろう、ちょっと待って、ティアラがないんだけど、どうしてないの、ティアラ探してるうちにまた見落としてしまうかもしれない。均等も乗れなく、さっきまで均等座ってたのに私マジでね、こんな大活躍するとは思わなかった、ありがとうございます。均等くれた方ありがとうございます。こんなね、あの活躍するとは思ってなかった、いただいた時は、いただいた時はただ単にうわ均等やったーっていう気持ちだったの。めっちゃ活用してる、毎日枕で寝るしなんかさ、ふかふかなのめっちゃ、枕にもいいし、なんかこうベッドのここのクッションにして、こうなんかこうしてスマホいじってる、いつも。そういただき物なんですよそうマジでめっちゃ大活躍してる、ありがとうございます。めっちゃ気持ちいい、ふかふかなんだよね、超ふかふか。何位まで決勝いけるか、10位、男女10位ですね、すいませんお水木の勘違いだった、男女10人で、決勝は上位3名で、その中から、オーディションっていうか島村オーディションみたいなでモデルが決まりますね。大体1位なのだろうなって思ってるけど、大体1位じゃない、1位の人がいつもなる気がする。あ、笑顔ニコニコさん、こんばんは、こんばんは。石川さんと親さん今日も元気でしたよよかった、それはよかった、最高やん、もう石川さんと親さんの、あの体調報告が、報告をくれるんだよね、こまちゃん、ありがとうございます。1位かな、多分1位やろうね、多分ね、そんなじゃない、実質は1、そう DOI 多分そうだよ、余裕、あ、そう予選はね順位やけど、まあ油断な、油断大敵です。シャワーの社長面接、え、マジで社長さんと社長さんと面接せんってけんと絶対落ちるけど、そしたら私社長さんに失礼なこと言ってしまうかもしれん。大家さんは水木ちゃんより身長高いのよ何センチですか、61、私61とか2とかだよ。あ、ニコニコさんかき氷ありがとうございます。夏っぽい、夏っぽいけど、もうかき氷私一回も食べてないな、今年夏終わるっていうのに、もうまだ終わらんか、でもなんか終わりそうな雰囲気してるの。え、社長、え、本当優勝する、お水木面接とか超苦手ですよ。あ、得意得意、喋るの得意やけん、え、でもなんかかしこまったこと言い切らん、本日はお日柄もよくとかは言い切らん、
え、めっちゃ高いね、64、66って。いいな、スタイルいい人めっちゃ憧れる。決勝でコメント温存してる。ちょっとで突然さ、なんか不意にしてくるコメントがめっちゃ面白いんだよ。え、じゃあかき氷食べてなくて、なんかね一回も食べてない今年。え、マジで一回も食べてないの。食べたい。なんかさ秋の、え、いやそうだよね、さっきスーパーに行ったさ、その時もめっちゃなんか秋風みたいな、あ、秋風が吹いてて、秋風か知らんけどめっちゃ涼しい風がふうふうしてて、あら涼しかねえって言って、後で散歩でも行こっかぐらいの夜、めっちゃ涼しかった。お昼はどうやった？あ、でも今日雨だったのかな。雨でした今日、まさか。普通のかき氷は食べたよ、屋台の。え、屋台の見て、え、いいな、屋台のやつ食べたい。なんかさお店のかき氷もめっちゃ豪華でさ、高くてさ、おしゃれで美味しいけどさ、なんか屋台氷ってめっちゃいいよね、夏って感じ。あのシンプルで200〜300円とかで売っとるやつやろ、いいね、いいわ。あ、そう、秋風さん秋風さん私のコメントも見てくれたかな、ゆかりんの誕生日の。ゆかりんとデートした時かき氷、かき氷は食べてないな。メロンソーダやろそれ。かき氷を食べてないの。え、食べたかな。私ね結構みんなにね食べてないとか言って、よく考えたら食べてるみたいなことねたまにあるけんな。行ったことないって言ったけど、あれよく考えたらあったわみたいなこともあるんですよね。そう、千葉とかないとか言ったくせに意外とディズニーランド行っとったし、え、あるかな。ゆっくり、そう、え、本当言ってた秋風さん、え、見てくれてたのかな、嬉しい。いや私も氷かじっとこうかな、こうやって割ってからさソースかけたらできっとかな。嘘はダメだよ嘘じゃないもん、嘘じゃないもん、これはあの事故だもん、事故事故間違えとって記憶がなくなるしさ。あ、そうだ、ほらもう本当には最悪。おみずき何時にやりますってそう送るって言ったのに、マジで記憶力なさすぎん。え、どうしよう、病気病気病気じゃん。ほらもうそうやんね。でも確かに海外勢見れんけんね。755とどっちにも、あ、確かにどっちにも送ればいいんだ。どっちにも送るように忘れないようにします。明日忘れずできるかな、明日。そう、両方でやると花丸でしょ。そうだよね、ブリントさん見えないんだよね。11ヶ月、そんなぶり、そんなぶりだってば。え、ツイッターちょっとハードルを高か、ツイッター、ツイッターね、私さ本当に頑張らなきゃな、ツイッター頑張らなきゃなっていうか、なかなかさ投稿できない、ちょっとすごい結構落としてるなんか水道のとかさ、メールでもメールないでしょ。そうハードル高か、確かにね。決勝とかはあり、全部で通知、そうですね。あ、もう遅かった、遅かったわ、ちょっとマジで今日通知するべきやったわ。 LINE ライブでもミクシーのメッセージ、ないです、ないです、アカウントないですミクシー、ミクシーがなんだか私もいまいち今んとこ分かってないけどね、まだ。多分ミクシー配信でしょ、絶対やらんな、そんなことない、やるやるやる、明日から。マイミク、マイミク何、メッセンジャー、炊飯ジャーしか知らない、ルイングルーム、ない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 、グリーない、知らん知らん知らん、グリー何あ、こんばんは、長尾優斗さん、お久しぶりです。尾上瑞希です、元気ですか。やるやる詐欺じゃないもん
明日するもん絶対。手紙でもいいよ、手紙で何日何月何日何時からですって。終わったるわ、届いた頃にはもうちそんなことない、明日ちゃんとみんなに送ろう。でも見れるのかな、ちゃんと見れる通知来るの LINE ライブのメッセージって。やっぱ755に私はすごい信頼を置いてますからね。謎の755って通知どうなの？暗号でくださいいいね、暗号。うちらにしかわからん暗号って楽しか。結構来る755の方がひどい。本当なんですか？本当なんですか？本当ですか？通知来ない、たまにラグ。え、マジか、遅めなの？え、早く打ってよ。でか音。え、マジ755配信終わった頃に届いた。え、そんなタイムラグ。え、マジか、待って、いましたわ。え、めちゃめちゃ私通知早いと思って。早い、ガニフジさんが早いって。配信より755通知遅いって。え、知らなかった、申し訳ない。TikTok と75、あ、そうなんだ。あ、だ確かに TikTok はね、私も遅いなって思ったことある。最悪電話してくれ何番って何番なの。そういえばなんか電話番号でこの間めちゃめちゃなんかトラブったな。755は通知自体遅い。え、そうなんだ、知らなかった、いましたわ私ね、ショック、知らなかった。ってことで、LINE ライブのアプリで告知します。糸電話したい、糸電話したいな。私糸電話最近めっちゃしたいっちゃうね。てか私あれしたいんだった、アミジャガじゃなくてあやとり。あやとりしたい。あやとり知ってる？みんなこうやってこういうやつやりたい。あやとりないかな、紐ないな。あやとりあやとりしたい。あやとりさ糸電話お話し会めっちゃ楽しそう。え、めっちゃ楽しそう。そしたら別にコロナ気にせんでよくない？糸電話やったら感染する、糸から感染せんやろ別に。え、糸電話いいな、めっちゃ。何作れる？え、あやとりで、え、あやとりって何作るの逆にこうしてこうして遊ぶだけじゃないと、こうやって2人でこうやってピュッてしてくる。え、めっちゃ楽しいな、あれやりたい。昨日肉離れになったって。なんばしたら肉離れになるさ、どうしたとよ、どうしたら肉離れになると。大丈夫ですか、歩きづらいやろ。歩きはするけどって感じだよね。とりあえず糸歌っていいよ。タワー、あタワーね、ほうきね。あ、そういうやつか、あやとりって。え、やりたい、練習しようかな。じゃあ糸歌いますなんか近くにリュウさんいるから恥ずかしい。何やったっけ糸って。縦の糸は私じゃないね、あなた横の糸は私。え、パワーの言い方期待してる。え、なになになに、パワー。そう、スキンケアしてますね、めちゃめちゃ。ミュートします、外してください。パワー、二人で歌わんわ。え、なんでさ、一つ中島さんで何にも悪いことしてないよ。もう一回歌おう、そしたら。何やったっけ、何やったっけ、あれや、 A メロ。なぜ巡り合うのかを私たちは何もし、いつもやったっけ、知らない。ドフラミンゴ知らん、なんでそれは。そこら辺で釣れてる糸はほつれてるか、ほつれてる面白いね本当に。あ、よかったね、テレワークやったらだいぶ楽ですね。
いやビッコビッコ足引きずりながらさ移動とかせんときめちゃめちゃ大変よ。なんで首輪してんの？え、これ首輪に見える？一時期流行ったよね首輪。私も中高校生、中学生高校生の時首輪してたよ。チョーカー、チョーカーっていうの、チョーカーってやつ流行ったもんね、ちょっと前。後ろのみんな今日も可愛いな。可愛いやろ、可愛いやろって言うんじゃないけど面白いよね、マジ面白いしさ、面白いしさ。そうチョーカーっていうさ、こう首に輪っかつけてさ、この間の六本木クラスであの平手さんがつけてたんだけど、久しぶり見たチョーカーつけてる。また流行りそう、なんか平手さんのあのファッションで可愛いよ。めっちゃトゲトゲ、違うよトゲトゲとかじゃないしさ、人中って感じ。え、私ここにさ今日ハイライト入れてないんですよ。なんでテカってんのこんな。え、なんでテカってんの。え、今日私ここハイライト塗ってないんだけど、何テカ、何テカリここ。え、なんでこんなテカってんるんや私の人中。え、なんで、え、怖。え、油、え、そんな油出てないよ今日。え、面白いね。あ、こまちゃんありがとうございます。こまちゃんありがとう。ティアラありがとうございます。天然のテカテカ、テカテカの実って何。こまちゃんありがとうございます。え、ごま油ってそんな塗らんでしょここにも。え、何やろか。本田さん見に行ったらツンツンされました。え、本田さんめっちゃ可愛くない。え、めっちゃ可愛いじゃん、めっちゃ可愛いよね。え、マジで本当にああなりたい私も。ティアラさすが、ありがとうございます。こまちゃん、わーいわーい。なんか可愛い連呼している人がめっちゃ可愛い。推し演出です、やめなさいやめなさい。お、通りすがりの仮面ライダーだ。何それ、なんだそれ、めっちゃ可愛いっす。え、本当？嬉しか、ちょっと嬉しくて、ちょっとかゆくなってきた。ちょっとリュウさんうるさいな、カサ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 。全身スキンケア男だから、ね、そう念入りにやってますスキンケア。うるさいよカサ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 。ちょっと面白くなってきた。カサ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 言うのめっちゃ面白かった。今イベント、そう今日は予選最終日、最終日。うん、なんか筋トレできんくて、なんか今日は都会に遊び行ってた。都会に、なんか何なんだっけ、何だっけ、忘れた、名前忘れた。なんそれ、リュウ君の人はほつれとっさ、そんな上等じゃない、私ですらほつれとるっちゃろ。うわあ、なにこれ、かわいい、なにこれ、ありがとうございますガニムネさん、なにこれ、めっちゃかわいい。え、初めて見たのがボラのブーケ。あー、ありがとうございます。え、かわいい、なにこれ、初めて見た、初めて見たよね。ありがとうございますガニムネさん、めっちゃかわいいね、バラのブーケ初めて見ました。三軒茶屋か、知らん、三軒茶屋かなんだか。ありがとうございます。え、ほんと、前にも送った、じゃあ前と同じリアクション取ってしまったかもしれん、かわいいとか。ありえるわ、ありえる、ありえる、ありがとうございます。カニメデさん、すぐ忘れね、そうなんだよね、私なんか記憶障害なんじゃないかなっていうぐらいすぐ忘れちゃう、本当に本当にやばいよマジで。一瞬で記憶、インプットしたことしか覚えてないしさ、そう本当直前に聞いたこととしか記憶力いいね、どっちやろ、いいとかな悪いとかな。散歩歩いた、そう散歩で3歩も歩けれればいい方ですよ本当に。じっと10分座ってたら忘れちゃうもん、どんどんふわふわって。脳に異常ありかもしれん。うわー、ダイヤのフリンカありがとうございます。あ、ソーイだ、嬉しい、ありがとうございます。
ありがとうございます。リングだリング、ありがとう。あ、リングあるんだけど、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ありがとうございます。リング、わーい、ありがとうございます。すごい可愛いですよね。ダイあの何あのなんだっけ、ギフト3位だ、やった、ありがとうございます。7、じゃあ10位までに入れれば決勝。うわあ、ありがとうございます。何、チョコさんだよね。ありがとうございます。わあ、ありがとうございます。え、突破した、3位、ありがとうございます。ありがとうございます。3位や、すごいね、7位だったのに。ありがとうございます。喜びの3位、写真撮って、もうありがとうございます。撮れてる、ちゃんと。近い、なんか入ってないか、早く寝てやる。あ、まだ優先やけん、投げんよそんな。ありがとうございます。あ、2位の層、うむ、おー、ちょっとうるさいんだって本当に。うるさいうるさいね、多分耳悪いんだよね、リュウさん。私耳の感覚が違うのかな。 うるさい、なんか可愛くて、すいませんすいませんすいません。ちゃんと私がじっと黙っていれば撮れるはず。イエーイ、このお洋服めっちゃ可愛い、超可愛いね。大吉の効果出てるよ。ありがとうございます。ありがとうございます。チョコシュークリーム美味しいよね。いや、何の話やねん。コミントさん、ありがとうございました。今書こうかな、時間あるし。あ、でもちょっとボードが今裏にあるんだ。裏っていうとは、ここの裏に置いてるんだよ。11枚目で撮れたって、ね、めっちゃ撮らせてしまったね、ごめんごめん。こういうの短くないよ、短いわ。ありがとうございます。決勝も、決勝は1位で突破したいけど、予選はあの目立たんように目立たんぐらいで、超良かったかもね、3位って。あんまり敵視されるとあれだしね。たくさん取れましたって、ありがとう、こまちゃん、ありがとうございます。ええって、ありがとうございます。これでまた一つ近づいたぞ、島村に。彼氏おるの？彼氏しかいないよ。え、彼氏おるん？何の話よ、どっからそのあれが出てくるの、おかしいやろ。ドライヤーかけてますけどね、今リュウさんは。鎌田より愛を超えて、なんそれ、島村って何ですか。ちょっと待って、そうだよね、ガニベレさんとかさ、ブリントさんからしたらさ、なんやねん島村って感じ。え、そんな感じ、まさか。そうだよね、旦那はおるんやけん、誰やねん旦那。彼氏おらんとに旦那おる、やばいね。そうですよね、確かに。え、海外にはないでしょ。え、ブリントさん知ってる島村って。そう、3位以内で最終審査。え、マジで。え、そうだよね、知らないで応援してくれてるのか。ファッションセンター島村だよ。そう、でも海外にはないでしょ。そう、ユニクロ、ユニクロって海外あると。ちょっとうるさいな、リュウさん。YouTube 見出した。え、そう、なんかあの、え、なんかな、なんか結構下着とか私はよく買ってる、安くて。あ、海外あるんだ、ユニクロ。まあ、ユニクロみたいな感じ。ある、あるの、GM ある、そんな感じそんな感じ、なんかユニクロっぽい感じ、安くていいやつ。安くて可愛いっちゃ、あの、私結構下着買ってるんだけど、下着系は T シャツとかもね、めっちゃ安い。あれ着てんじゃん、あ、ザラもあるんだ。あ、そっか、ザラはでも確かに海外のあれなのか、確かに確かに。ザラね、可愛いけど、外国
サイズちょっと待ってね。ちょっとうるさい？うるさい？ごめんごめん本当にごめん。ちょっと今日も綺麗だね。ちょっと待ってね。窓開いてるの？お腹すいた。今日は何食べますか皆さん。ちょっとリュウさんお願いが。すいませんでしたじゃないよ本当に。ちょっとそこさ窓開け開いてるけん閉めてくれん。そう。開いてるよね。あ開いてますね。閉まってる？閉まってる？あれ？閉まってるか。左にリュウ君、右にケンシ君。あ、ケンシ君やめて。誰なのケンシ君。配信してるところの盗み撮りして流してほしい。ここだけめっちゃこうハッピーオーラ流れてるよ。いつも配信中私よく言われるもん。ここだけこうふわふわしてる。川向く川向こうに平野はへえ、え、何それ、何それ、何それ、え、あ、松戸か。平野って長崎やったわ。平戸は長崎だ。ケンシ君、小野君にらしい。似てないわ。いや似てないわって、似てないわっていうツッコミなんだ。ケンシ君誰？私の周りお友達。りょうくん TikTok に盗撮。 TikTok ね、猫の動画上げとったな。りゅうさんすぐ流す。いや当たり前やん、長崎ラバーやけん。私似てない似てない。小野くんとケンシ君でしょ。ボロ出た。ボロ出た、面白い。いやでちょっと適当なツッコミしてしまったわ、ごめんなさい。金町は東京なのに千葉の松戸の植民地って知ってて。え、そうなの？知らんもんな。松戸も金町も東京なの。あ、そっか。じゃあ東京の千葉寄りの東京ってこと？金町。あ、行ってたね大好きさん。逆逆。え、千葉寄りの、え、東京寄りの千葉ってことか。りゅうちゃんみなすピンプサイクね。寝顔の流出早よ。いっぱい持ってるよ、そんなこと言ったら。めちゃくちゃいっぱい持ってるはず。金町は東京の端っこ。でも東京だからいいじゃん、別にいいじゃん東京だから。うん。あ、聖地巡礼しよう松戸。え、松戸行って何があるの？うん。足音本当にうるさいね。本当にうるさくてすいません。インマリチョコ許され。許されんって、わーかわいそう。なんかついでる音。あ、そうそう、お水お水ついでる。はーとか聞こえてるかも。気にしないでください本当に。この前金町駅で写真。面白いよね本当。こまちゃんがさ大分からさ東京まで来てくれてさ金町に行くって面白すぎる。面白すぎる。絶対行かなくない？普通東京に出てきてさ浅草とかさでしょ普通。そこをイルカさんのとこに行ってみたいって。金町に行くの面白い。はぁ、怒られた怒られた。いやだってそうじゃん普通さ。おみちゃんも許されないよ。こまちゃん、そう、ミッドタウンも行ったのかな多分。で、なんだっけ、金町で違うよ。金町バカにしてるんじゃなくて、いや普通そうじゃん、普通そうじゃん。だってなんかあの何スカイツリーとかさ東京タワーとかでしょ普通ね。そんな中金町ってあんま聞かないよ。あんま聞かないよ。東京に行きますって言ってさ、金町に観光に行きますってあんま聞かないからさ。いやすごいいいことですよ。私は嬉しいよ。お水木 FC のお水木 FC の中でそんなさ楽しそうにしてくれて、私はハッピー。面白い。いい意味で最高。いい意味で最高。金町ってクサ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 。でも一回マジで行ってみたい。通ったことはあるんだけどね。どこ行った時通ったっけ。え、どこ行った時通ったっけ。私なんか行った時通ったっすよね。サッカーの試合は見に行った時かな。なんかいつやったかな、なんか通ったっすね金町ってとこ。
え、マジ10月ミッドタウン行くかもって。めっちゃ大きいよ。初めて行った時びっくりした。でかーと思って。浄水場、バカにすんなよかっちゃん。浄水場って何？あ、そうだ、そ、え、千葉だよね。千葉にあるんだよね、柏スタジアム。え、そうそうそう、その時かな、金町ってとこ通った、通った。でもね、思ったより都会だった。え、都会だったよ。全然なんかみんなが田舎っぽい感じかなって思ってたけど、行ってるの聞いてる限り全然都会だった。あ、違う、あ、それ柏か。柏駅え、柏駅のと間違ってるかも。めっちゃ都会だった。うん、だよ、思ったより。オルガン、お、あ、オルガン坂じゃない、オルガン坂かと思った。そう、佐賀に比べはどこも都会や。いや、そうだよね、佐賀長崎に比べるとね、どこも大都会だよ。大外狩り対決、なんそれ、なんそれ、大外狩り対決。え、大外狩りってあれじゃないと、柔道かなんかじゃない。あ、かしわ餅食べたい、あんこ食べたいっすね。私最近ずっとあんこ食べたい、あんこ食べたいっていう。かき氷のさ、あんこ乗ってるやつ食べたいもん。なんか抹茶のやつ、抹茶みたいな、宇治抹茶みたいな。イルカも筋トレしてチョコに勝つか。筋トレしてもね、高さがあるからな、チョコさんは。でも確かにさ、意外とさ、格闘技のさ、格闘技選手、格闘家の選手って意外とそんな大きくないなって思ったことあるんだよね。この間のなんかリムジンじゃなくてライジンみたいなやつでさ、ライジンだね、多分ライジンですか、ライジンか。そう、ライジンで、え、リムジンだっけ。そう、見たんだよね、身長。あれ170もないのって思って。その選手がね、でもなんか優勝してた。あ、優勝してないか、その人。え、優勝してた。そう、だから関係ないみたい、身長は。でけん、可能性あるよ、イルカさん。そう、可能性はある。そうだよ、思ったよりそんな、なんか私めっちゃなんか巨大な方同士の戦いやと思ってた。筋肉の割に体重増えるから、背高いと筋肉になる。そっか、動きにくくなるのかな。え、でもお相撲さんとかめっちゃ身長高いじゃない。あれ、イベントどうなる。あ、そうだよ、無事予選通過です。皆さんありがとうございました。決勝も頑張るぞ。えいえい、おーパワー。なんか下手くない、私。ちょっとなんか研究しとくわ。え、なんか下手やわ、なんか下手やな。ん、お相撲さんは階級、私ね、階級の意味ずっとわからんくて、ちょっとこれを気に知りたいな。あれどういうこと。60キログラムやったらさ、60キログラム級やったらさ、60キロまでしか出れんってこと。え、60キロまでの体重の人しかその試合には出れんってことですか。ゴルフっぽい、え、ゴルフっぽい、え、こういうこと、ゴルフ、え、何ゴルフって。そういうこと、え、そういうこと。え、じゃあさ、え、それさ意味なくない。え、じゃあ私は40キログラム級に戦ったら、あの水抜きとかしてめっちゃ体重は減らしてから40キロになったら戦えるってこと。なるほどね。じゃあそれ以上を、あのその日以降を太っても、あ、そういうことか、水抜きってそういうことか。一旦めっちゃ痩せて、それってさ、なるほどね。へえ、そういうことか。それ以降は試合までは何キロかは秘密、秘密秘密。
戦うか、戦わんわ、出らんわ。え、じゃあさ、それそこまでのあの体重測定まで別に太ってもいいんでしょ。だから一気に食べるってこと、みんな。ふーん、計量が終われば。え、でもさ、なんかさ、なんか別に48キロ級でもいけるもんって私が言ったとするやん、強がって。本当は40キロ級に出たい、出らんばいけんとに。え、そういうのってでもありなの、なんか挑戦みたいな。でめっちゃ逆に太って、なんか大体みんなさ、なんか水抜きみたいなさするやん、するやんか。え、そう、いやいやいや違う、えにいけるもんって言ったっけ私言ったっけ、言った。あ、不利だ、不利なんだ。出る気か、出ない出ない出ない。あ、太る人もいるんですね、かなりきついよ。へえ、え、でもそんなことしたらさ、なるってかみんな言うわけ、すごいなってなる。あ、そんなならないんだ。逆に、え、何ショットさバカみたいな批判食らうのかな、難しいな。確かに、なんかそっちの方がさ、すごいお得意あるなとか なりそうな雰囲気あるけどな。そんなんじゃないんだ。そうなんだ、40キロ。あ、なるほどね、難しいな、難しい。あ、でもね、確かにね、軽い人と戦った方が勝ちやすいもんね。そういうことか出ないよ、出ないよ別に私そういうことか。やばい、もうあと3分になっちゃった。なるほどね、ふんふんふん。48キロ、あ、え、そうなんだ、え、面白い。49級に強敵いたら、強敵いたら、あ、へえ、なるほどね。てか何の話、イルカさんがさ、そ、なんかチョコさんに対抗するって言うけん、こういう話当たって、やめ、この話はどうでもよかったわ、どうでもよかったわイルカさんとチョコさんの対決とかどうでもよかったわ。もうめっちゃ話長引いてしまったね、すいませんね。じゃあランキング読みます。第1位チョコミントさん、ありがとうございます。スポーツカー、ありがとうございました。第2位コマちゃん、ありがとうございます。第3位リンちゃん、ありがとうございます。すぐわかったわ、なんか懐かしか、だいたい今日ってば。懐かしいね、楽しい思い出が蘇ってくるありがとうございます。第4位イルカさん、お久しぶりです、久しぶり来てくれてありがとうございます、ありがとうございます。第5位、え、大都会金町の海豚王子、誰誰誰誰なのこれ、かっちゃんや、ちょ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 、これはかっちゃんですね、ありがとうございます。第6位ガニマイデさん、ありがとうございます。第7位ブリントさん、ありがとうございます。第8位クボくん、ありがとうございます。第9位サッタンさん、ありがとうございます。第10位カジナフォンテンさん、ありがとうございます。第11位ミネマチさん、ありがとうございます。第12位ニコニコさん、笑顔ニコニコさん、ありがとうございます。第13位リュウさん、ありがとうございます。よかった、無事予選突破できて、明日もどうぞよろしくお願いします。頑張るぞ、決勝も。明日から決勝なんだよみんな、そう、明日から5日までなんで、ちょっと、いや、ごめん、今からご飯作ってご飯食べるときにさ、マジでお腹空いてる、おみちゃん死んで亡くなっちゃうかもしれない、お腹こうやってぺちゃんこになくなっちゃう。そう、明日からもあるから、明日からもまた気合い入れて決勝5日まで、9月5日まで行くぞー、気合い十分やで、おみちゃんは頑張ります。応援ありがとうございました、予選頑張ります、頑張りましょう皆さん。また明日、おやすみなさい。今日はね、何食べるかまだ決まってない、決まってないんだけど、何食べようかな。